皆さんこんにちは、ヤミです。今回は薬学部あるあるという企画でお届けしていきたいと思います。薬学部って実際なんかどういうことしてるのかとか、どういう学生生活になるのか、そういったところを実際学生さんに聞いていきたいと思いますので、薬学部を考えている人はぜひ最後まで見てみてください。じゃあまず最初に、薬学部受験生あるある、大学受験あるあるっていうところで聞いていきたいんですけども、はい、まずあるある大学受験編の一つ目としては、はい、薬学部志望生は、うん、これは結構関東に限る話かと思うんですけど、私は関東出身で薬学部志望生として1年間高3で過ごしてたんですけど、はい、受ける大学の受験校であったり、第一志望校がかぶりがちで、みんなお互いなんとなくあそこ受けるんだろうなっていうのがもう分かってます。ああ、なるほど、はい、じゃあ結構関東だともう受けられる大学がある程度決まってくるってところですかね。そうですね、学校、薬学部がある大学が限られているので、はい、うんうん、国立も関東だと東大と千葉大しかないので、はい、だいたい国立目指して1校行かないとしたら、はい、その2校ですし、はい、私立も30校くらいしかなくて、序列が結構はっきりしてるので、だいたい私立専願の人は第一志望は慶応なんじゃないかなっていうのが、もうみんな高校内と薬学部志望内では共有されてますね、はい、あ、なるほどですね、はい、そうか、じゃあなんですか、その大学ごとになんかそこまでそのなんか薬学部だとこのなんか学べることそこまで変わってこないんですかね、そうですね、特色ってよりは多分偏差値で選んでる人が多いのかなって思います。その偏差値で国家試験の合格率とかの多分高さとかにつながってきますよね。関わってきますね、そうですね、はい、なるほど、じゃ結構その志望校をかぶりがちみたいな、そうですね、分かってしまうっていうのがあるあるですね、はい、分かってしまいます。はい、なるほど、他にもありますか。他にはこれは入試のあるあるなんですけれども、はい、科学の配点だったりとか科学を重視している大学が多いと思います。これは結構まあ当然といえば当然なんですけど、大学で入ってやっぱり薬の勉強なので科学が重要になるので、慶応の場合は3科目英語数学科学の受験科目があるんですけど、科学だけ150点で英数は100点なので、ちょっと比重がかかってたりします。はい、一般的な理系の学部だとやっぱり数学がどうしても配点高いじゃないですか。なんですけども科学が高いところがまあ多いと、はいはい、それと受ける生徒も多分科学好きな人が多くて、はい、大学入った感じだと結構 A 弱、はい、私は数弱なんですけど、もちろん全部できる人もいるんですけど、はい、科学はまあ結構みんな好きで A 弱、はい、数弱さんがいるっていうのをちょっと感じます。なるほど、はい、逆にまあ英語苦手でも数学苦手でも科学ができれば、はい、まあ、結構なんとかなるっていうところ、結構そういうところあると思います。次に実際受験を経て入った後ですね、キャンパスライフどんなことがあるのか聞いてもいいですか。はい、まずキャンパスライフのあるあるとしては、はい、コミュニティが本当に狭いことですね。コミュニティが狭い、はい、ですか。そもそも募集人数が少ないので、私の大学の場合は薬学部の学科2つあるんですけど、合わせて200人程度しかいないので。なるほど、少ないですね、はい、本当に友達の友達は友達っていう感じでもう大体みんな知り合いって感じですね。なるほど、はい、まあ、コミュニティ狭いとなんかメリットデメリットどっちもありそうですね。はい、両方ありますね、はい、メリットは仲良くなれることです、はい、なるほど、そうですね、はい、まあ、こじんまりとしてて、そうです、はい、デメリットとしてはデメリットとしては、はいはい、なんか恋愛だと学部内で付き合ってると、はい、みんななんとなく知ってたりとか、別れるとちょっと気まずいらしいです。あ、そうですよね、はい、薬学部って基本的には6年間ですよね、はい、ということで、じゃあそこを、まあ、ずっと6年間基本的には一緒ってことですね。そうですね、学科によって6年生と4年生の2種類があるんですけど、うんうん、学科の分け隔てなく結構みんな仲良くしてるので、はい、それと4年生の場合も院に行く子が多いので、うんうんうん、まあ、結局6年間の付き合いということになりますね。コミュニティが狭い分メリットもあればデメリットもあるというところですね、はい、そうです。もう一つのキャンパスライフあるあるとしては、長期休みが多大の学生であったり、同じ大学内でも他学部の友達とかなりずれてるっていうのが挙げられると思います。だいたい大学生の夏休みっていつくらいかご存知ですか。だいたい8月から9月、はい、2ヶ月ぐらいありますね。そうです、だいたい9月まるまるみんな休みで、うん、結構8月は他の小中学生とか大人の社会人の方も休みの人がいらっしゃると思うんですけど、9月は大学生だけで、はい、遊園地とかも空いてる、そうですね、でみんな9月結構本気で遊ぶと思うんですけど、うんうんうん、薬学部は私の大学の場合は7、8月のお休みが多くて、9月1日から授業始まっちゃいます。え、
7月にじゃあ休みになるんですか。はい、そうです。なるほど。なんでずれてるんですかね。カリキュラムが結構ずれてることが多いですね、他の学部より。 はい、はいはい、なので高校生みたいに9月1日から学校行き始める、はい、なるほど。そうですね、ちょっとなんか大学生になったのにみたいなところなんですね。はい、はい、すごいあります。はい、わかりました。もう一つのあるあるとしては、履修の組み方が独特で、夏休みの話とも少し関わるんですけど、結構必修科目がほとんど毎日必修科目で、自分たちで履修を組んで選んで受ける授業っていうのはほとんどないです。あ、そうなんですね、薬学部。なので高校みたいな感じで、もう時間割が大学から必修授業この時間割で、この学期はこの時間割ですっていうのが年の初めに決められていて、みんな同じ授業を同じ時間に受けるので、結構高校の200人になった版みたいな感じのイメージはあるんですけど、その分みんな同じ授業なので仲良くなれますね。はい、じゃあ普通大学ってやっぱ自分でこの授業を取りたいとか、はい、もう全然人によっても違うじゃないですか、はい、あのカリキュラムが。ただ薬学部はもうみんな一緒なんですね。はい、基本的には一緒です。そっか、それでまあそこまで人数も多くなかったら、もうそれは仲良くなりますね。はい、なるほど。いつも一緒にいます。そうなんですね。いや、結構これは知られざる実態ですわ。はい、他にもありますか。実験の時に服装の縛りがある時がありまして。え、服装の縛り、はい、校則ですか。校則ですね。校則なの、はい、実験内容は全然自由なんですけど、はいはい、有機化学系の実験の時は、うんうん、ネイルすると有機溶媒でネイルが落ちちゃったりするので、はい、女の子はネイルはダメですし、はい、長ズボンで来なきゃいけない日もあって、はいはいはい、結構先生厳しくチェックしてました。なるほど。じゃあまあ科学の実験のためにっていうことなんですよね。はい、そうですね。ちょっとファッションこだわりたい人もちょっと要注意ですね。はい、ネイルできないと結構女子的にはちょっとどうなんですか。なんかやりたい人多そうな。やりたい人は結構多いので、はい、実験ない日は全然自由なので、うんうん、実験ない期間に、はい、期間が決まっていて終われば特に制限はないので、うんうん、みんな好きな時にネイルして、はい、まあ、実験の時はちょっと我慢っていう感じでやってます。ね、はい、まあ、ゴリゴリネイルしたい人はちょっとよく考えてくださいですね。はい、実験についてはもう一つあるあるがありまして、実験の終わる時間がわからないんですよ。ほうほう。え、わからない。はい、え、やばくないですかそれ。授業いつ終わるかが読めないので、はいはい、すごくバイト入れづらいのと、はい、みんな結構バイト入れちゃって、遅れますみたいな電話してる人多いです、ね。なるほど。いや、僕もちょっと塾で働いた時に薬学部の人確かになんかちょっと時間ずれるんです、はい、そういうことだったんですね。はい、そういうことだと思います。なるほど。はい、結構困りません、それでも。結構本当に困りますね。そうですよね。私たちにもどうしようもないので、はい、と同じ班の子だったりとか、はい、ペアの子が優秀な子だと早く帰れるんですけど、うんうん、なるほど。みんな、はい、苦手、実験苦手だったりすると、はい、ちょっと終わる時間が読めないなっていうのがありますね。まだまだありそうですね。はい、はい、採取時刻よく聞く人も多いと思うんですけど、薬学部は採取がすごく大変はというのがあります。再試験ですよね、その、はい、テストで落ちてしまってその採取。採取です、はい、なんでなんですかこれは。これは、はい、そもそも試験の科目数が多くて、うん、薬学部は先ほどお伝えした必修授業の、はい、成績のつき方がほとんど試験なので、うん、実験の後はレポート提出するんですけど、はい、授業に対する成績評価はほとんど試験なので、うん、1回の試験に9科目とか10科目の試験を毎回受けていて、はあ、それを全部単位開始するのは大変なので、はあ、先生によっては採取を設けてくれていて、はい、みんなそっちが本番だと思って、はい、受けてる人もいると思います。あ、なるほど。はい、でなんか僕もなんかある薬学部でちょっとなんか調査した時に、はい、なんか半分ぐらいもう最新の人いますみたいな意見もちょっと聞いたことがあって、はい、ちょっと分かんない、その人が言ってたんですけど、いやなんでやっぱ採取がなんか本番みたいな、はい、そういうところもある人もすごいですよね。はい、いやだから、まあ、必修なのもやっぱり採取やんなきゃいけないっていう理由にもなってるんですかね。そうですね。落とせないですもんね。落とすと1年後に同じ1個下の子とそれを受けなきゃいけないので、はいはい、ただ慶応はあんまり採取試験を取ってくれてる先生が少なくて、はいはいはい、私たちは結構一発で取らないといけないですね。そうなんだ。じゃあそこもちょっと大学によって変わってくる、ね、はい、違うと思います。はあ、なるほど、わかりました。
やっぱ薬学部の試験前とかどれぐらい忙しいんですか？試験前は忙しいですね、はい、私は大学の図書館に立てこもって勉強してるんですけどちょっと事件っぽい立てこもっちゃった、はい、なるほど。どれぐらい前から対策しなきゃいけないですか？人によっては3週間前とか1ヶ月前から結構コツコツやってる人が多くて、はいはい、まあ、ちょっと私はそんなできないんですけど、はいはい、真面目な人は多いですね。あ、なるほど、はい、まあ、でも取らないともう進級できないですもんね。そうです、6年間なので、はい、留年するとどんどん時間が、はい、なるほど、7年とか8年とか、はい、8年になってしまうので、そこは結構必死ですね、はいはい、じゃあもう大学生になってもしっかり勉強しなきゃいけないというのが薬学部ですね、はい、わかりました。というわけで今回薬学部のことをお話してもらいました、志望校の生徒にはみんなためになったんじゃないかと思います。薬学部についての質問はコメント欄でお待ちしています。皆さんチャンネル登録と高評価もぜひお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。